はい、どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、ゆうです。さあ本日なんですが、皆さんはヘルテンペストという最強カードをご存知でしょうか。このカードを使って本日はデッキを破壊していきたいと思います。これね、デッキのギミックはね、うちのディスコードで衛星ネタデッキ王っていう称号を付与しているシャルルマーニ大先生っていう方がいらっしゃるんですけども、うちはデュエルリンクスのっていうね、ゲーム の実況を結構よくやってたんですけども、まあ、その企画の中でネタデッキ選手権っていうのがあって、でそのネタデッキ選手権をひたすらに優勝してる、まあ、ガチでヤバい人がいるんですよ、シャルルマーニ先生っていう。そのシャルルマーニ先生から、リュウさんやべえデッキできたんで動画にしてもらっても大丈夫ですみたいなDM をいただきまして、で早速動画にしているっていう次第なんですけれども、このデッキヘルテンペストでデッキ破壊ができます。最強です。これどういう効果を持ってるかっていうと、ヘルテンペストね、3000ポイント以上の戦闘ダメージを受けた時にお互いのデッキ墓地のカードを、モンスターか、お互いのデッキ墓地のモンスターを全てゲームから除外するよという効果なんですよ。でこれね、これ何が強いかというと、ヘルテンペストでネクロフェイスを除外するっていう最強コンボがありまして、これ除外されるとお互いのデッキの上からカードを5枚除外するっていう、まあ、効果があるんですね。でヘルテンペストってデッキの中のモンスターお互いに全部除外するんで、ネクロフェイス絶対除外されるじゃないですか、デッキか墓地にいれば。なんでこいつがヘルテンペスト発動されることによって、相手のデッキのモンスターブワーって根こそぎ除外した後にネクロフェイスの効果でまた15枚除外するんですよ。つまりものすごい量のデッキをね、相手のデッキを除外することができるんですね。ゲロヤバコンボ、はい。でこれを決めていくために、まあ、ヘルテンペストって3000以上の戦闘ダメージを受けないといけないんですよ。まずはこれ、まあ、OCG だと結構簡単で、今回、まあ、どういう風にダメージを受けていくかっていうと、基本的にはヌメロンネットワークを使って相手の相手じゃない、自分の場にこのゲートオブヌメロンたちを、まあ、バーって並べると。で相手のモンスターはこの6枚入ってる怪獣で処理します、はい。で怪獣も打点が高い方の怪獣を採用しまして、サンダーザキングとか、あとジズケール、この3300のラインの怪獣ね、これを用意してまして、でこれを相手のフィールド上に特殊召喚しますと。でヌメロンネットワークでそのまま殴ってもこれ勝てるっていうのがすごいところで、例えば相手のモンスター、強いモンスター、例えばミライリオホープみたいなのが立ってたとして、そいつをペッタリリースしてサンダーザキングとかジズケール出して、でそれをヌメロンで殴っても別に勝てるんですよ、このデッキ。だからデッキ破壊だけでは勝ち筋ないんですけど、デッキ破壊する場合はサンダーザキング3300に4体出した後にリンク召喚してこれ出します、ミスケープバーバ。これなんでかっていうと、このモンスターが入ってるのは打点が200なんですよ。3300に向かって2200で自爆特攻したらダメージはいくつですか。そう、3100なんですよ。これこのヌメロンネットワーク1枚から成立するコンボなんで、まあ、ヌメロンウォールとか、あとまあプラントパスファインダーとかテラフォーミングからでも動けるんですけれども、この辺を使ってヌメロンバーッと並べて、でミスケープバーバー出して、でミスケープバーバーが自爆特攻怪獣にして、でヘルテンペストをぶち込むと、こういうコンボですね。でヘルテンペストのサーチがやっぱちょっと難しいので、今回は、左腕の代償という最強のカードを入れました。これはこの子が発動するターン、自分は魔法トラップカードセットできないんですけども、まあ、別に関係ないです、そのターンに勝つんで。で自分は、このカード以外の自分の手札が2枚以上の場合、その手札を全部除外するとデッキから魔法カード1枚の手札に加えるっていう効果を持ってるんですよね。まあ、これ結構芝刈りとかを持ってくるデッキに意外と入ってたりするんですけども、このデッキはなんと手札に引いてしまったネクロフェイスを除外してヘルテンペストを回収できるっていうマジで最強コンボができるんで。なんで、これでこれ持ってきてデッキ破壊するっていう感じですね。まあ、もちろん他にもいろんな魔法カード持ってこれますよ。例えば希望の記憶持ってきたりもできますし、まあ、ライトニングストーム持ってきたりも一応できるんですけど、まあ、あんまりこの辺は持ってこないですね。持ってきたところで別になんか勝てるわけじゃないから、まあ、基本的にはそのヘルテンペストを持ってくるよとしてこれをガン積みしているっていう感じですね、はい。まあ、コンボをおさらいしておくと、相手高校取る、高校取って、でやべえモンスターが出てきてる、それ怪獣で処理する、でヌメロンネットワーク打って、でダイレクト落として、ゲートオブヌメロン立ち出す、でリンク召喚してミスケープバーバーで、まあ、左の代償かヘルテンペストを握って、
で殴って自爆特攻ヘルテンペスト、ネクロフェイス3回除外して勝ちです。はい、コンボはねぜひ対戦をご覧いただきながら体感していただければなと思いますんで、早速やっていきましょう。デュエルスタンバイ。さあお前のデッキを破壊させてもらおうか。懺悔の用意はできているか。ハンドはまあ悪くはないかな。怪獣来てるしね、増殖あるし、ゼアルコントラクション、なるほど。ホープね、いいでしょう。ホープだっけ、もうほんと強いですよね、これ。ほっとマジで何の言うはずもないとさ、なんか先行、あ、うらら、戻しちゃっていいのそれ、大丈夫。なんか、増殖する G っていう最強カードのメタカードらしいけど、大丈夫なのそれ、戻しても。ほんとそれほんと手札は結構展開だなのかな、全部じゃあ。はい。いいです。どこで打ったんじゃ、ここだな。とりあえずゴキブリぶん投げまーす。さすがにウララ2枚かぶってるみたいな説あるよ、これ。もしかしてウララ2枚かぶり説、もしやの、よもやよもやの。あ、大丈夫だった。はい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 。でホープダブル OK、 ホープダブルは OK。 これはどこまで行くんだろうな。まあ、とりあえず引かしてくれるのはありがてえけどな、どっちかっていうとな。で、それ持ってくるのね、いいでしょう。で、効果でホープダブルの上に、ダブルアップチャンスをサーチしながらホープダブルの上に重ねていくシーチェンジね。了解、いいよ、全然いいよ。で、何やしてくんの、ホープね、オッケー、いいよ。ホープなんだ、なるほど。ホープ5000、ランクアップマジックすんのかな。ランクアップマジックぶちかまして、で、あれかな、ドラグナーかなんか出してくんのかな。ホープレイ、ホープ、ホープレイ、ザ・ライトニング。来た、神カード来た、神カード来た、分からせられそう、神カード来た。で、ランクアップマジックして、で、ホープドラグナーバチコルで出てくる。あー、オッケー、ライトニングストーンも来た。そんな引かしたらお前もう勝ちやろ、これもう。もう絶対のね、あのヌメロンで殴って勝つのはちょっとね、僕の本意じゃないんで、ちょっとデッキをですね、枯らしたいですね、できる限り。はい、さあ、ホープドラグナーの効果でオーバーレイユニットを2つ使うとタイタンギャラクシーとかいうヤバすぎるモンスターを出せる。ただでね、まあでも、まあ、ジズキエル君いるからまあ関係なくて、ジズキちゃんいるからまあ関係ない。で、はい、いいでしょう。エンドフェイズ、はい、どうぞ。パンチェンジ弱くないっすか。え、そんなクソザコ盤面でいいんすか。ちょ、ネクロフェイス墓地送りたいんで、ネクロツインツイスターを打たんと分かんな、ツインツイスター打たないといけないので、タイタニックギャラクシー発、発動別にいいよそれ。はい、止めて、これ止めていいよ、まあ、全部ぶち殺すから止めていいよ。はい、オッケー、止める。で、ここチェーンツインツイスター打って、ネクロフェイス墓地送っとかなきゃいけないんで、はい。で、ネクロフェイス墓地送る。で、これ破壊する。オッケー、よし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 。で、もう妨害はねえな。魔法カード。魔法カードの妨害はない。魔法カードの妨害はないんで、魔法カードの妨害はないっていうか、まあ、怪獣出しちゃいかん。普通に。はい。で、ライトニングストーンは向こういいよ。全然いい、全然いい。全然いい、全然いい。全然いい。とりあえずこれあげちゃう。これ君にあげちゃう。これ君にあげちゃう。で、攻撃誘導効果ある。こいつはペッてやって。ペッてやって。え、これ、ホープドラグナーからさ、相手ターンに出てくるゲロヤマモンスターみたいなやついるんだっけ。ちょっとあんまいない気するんだけど、ヌメロンネットワーク発動し、ヌメロンネットワーク発動で、ヌメヌメしていっていいですか。ホープドラグナーって相手ターンに出せるなんかやばいやついるかな。あんまいない気するんだけど、まあ、いいや。ヌメロンダイレクト墓地の食って、これが最小のナンバーズ、ナンバーズ1、ゲートオブヌメロン、エイカム、そしてドゥメートゥリーニチャテバーリそしてこのまんま殴って勝つなんていうクソ甘えことはしねえ。俺は2体のモンスターでリンク召喚、現れろミスケープバーバー。誰やねんお前、誰やねんお前、誰やねん。バトルフェイズ、あ、怪獣セットしかいけない。バトルフェイズでいけ、ミスケープバーバー。ミスケープバーバーとかいう攻撃力が200だからっていう理由だけで採用されているモンスターで自爆特攻、攻撃力ゼロはどうでもいいぞ。うん、
そして手札より速攻魔法ヘルテンペストを発動。ヘルテンペストの効果によりお互いの墓地デッキのモンスターは全てゲームから除外させてもらう。よし、残りデッキ14枚だ。いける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 。ネクロフェイスチェーン1、そしてネクロフェイスチェーン2、そしてネクロフェイスチェーン3。このカードがゲームから除外された場合、お前のデッキトップ、そして俺のデッキトップも5枚ずつゲームから除外させてもらうぜ。フルルン、そしてフルルルン、そしてフルルルン。さあエンドフェイズだよ。ドローフェイズを宣言しな。ドローフェイズを宣言しな。あ、オプトラかな。悪あきゃやめることだな。お前のデッキはもう0枚なんだよ。知っているか、ドロー、デッキからカードをドローできなくなったらき、そのプレイヤーは敗北する。さあお前のドローフェイズを宣言しろ。悔しいでしょうね。悔しいでしょうね。普通にこのデッキルメロンでも殴れるからまあまあ強くておもろいんだよ。なんかまあもちろんねデッキ破壊したいのが、まあ、一番なんですけど、最悪別にDDいいね。 DD いいじゃん。とりあえず5機分投げるね。5機をぶん投げて、最悪なんか殴ってもワンチャン勝てるみたいな。殴ってしも返し、殴りきれんかったらアストラムとか出せるし、アストラムとか、あとあれ、アポロウサとか出せるし、なんか全然強いっていう。テムジンね。はい、どうぞ。テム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  OK で、スワールスライムの効果。 DD 俺初めて当たるかもしんないな。 DD かっこいいよね。使いこなせる人マジで尊敬してるんだよね俺。あ、うん、やべえ、なんか希望の記憶っていうなんか最強カード来ちゃった。これめちゃくちゃドロー してなんかネクロスライム引いてしまうのもあれなんだけど、まあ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 いいや。 DD ってOCG の方ではなんて言われてるかっていうと、高度なノートルテーマって言われてて、めちゃくちゃルートむずいんだよねこのデッキ。かなりやっぱ回し方が難しくて、ちょっと僕にはちなみに使いこなせないなと思ってます。はい、まあでもどっかで動画にはしたいですね。はいはい、で1000ダメージ受けながらペンデラムスケールをセッティングするっていう効果ですね。はい、ビルガメス君この効果の後DD しか出せないっていうね縛りがあるんだけど、オルトロス君の効果を特殊召喚していくと。なるほどね。でマシロの契約書、なるほど。えらい展開すんじゃん。いやそんな展開して大丈夫。俺ゴキブリ撃ってるんだぜ。普通ゴキブリ撃ったら相手展開止めるっていうのがさ定石なんじゃないの。これなんかゴキブリ貫通してなんかすげえ制圧盤面できるんだったらまだわかるんだけどさ。はい、あー怪獣も来たね。あ、終わったね。あいつ終わったわ。あいつの人生終わったわ。すまんな赤羽レイジ、お前の人生はこれで終了だ。よし、エンド。はい、弱っ。こいつ何してんだっけ。フリーチ破壊だっけ。モンスターの効果魔法トラップカードが発動したとき、このカードのエクシストラルと除いてその発動を無効に破壊する。なるほど、いや強いね。これ耐性が確かないやつだ。オッケー、いいだろう。どっから撃ったのかな。どっから撃ったら、とりあえずまあ怪獣出してから考えるか。一旦怪獣出してから考える説ありますね。とりあえずね、君にね、バレンタインデーのプレゼントあげるね。これあげちゃう。これあげちゃう。あ、で墓地送られたら契約書サーチからなんかあんだっけ。はい、エグゼクティブ。はい、こっちはねあれですね、エグゼクティブの方じゃない方のエグゼクティブじゃない方のシーザーも持ってましたよねこの効果で。ライトニングストーム打って相手のフィールド上の魔法トラップカードを全部破壊して、はいドーンと、はいドーンで、ですね、まあ、一応ヌメロンネットワークするか。ヌメロンネットワーク、はい。でヌメロンネットワークの効果発動して、我がしもべの最強モンスターたちを、これが始まりのナンバーズ、ヌメロンダイレクトを墓地に送り出します。エクストラデッキよりナンバーズ1ゲートオブヌメロン栄冠デュベー、トゥリーニチャトゥーバーリオ特殊召喚
1枚が4枚に爆破ドー爆破ドー、2体のモンスターでリンク召喚これ殴っても勝てるんですけど、ね、ちなみにこれ殴っても勝てるんですけど、ミスケープバーバーとかいう誰やねんモンスターを特殊召喚、バトルフェイスだ、行くぜバトル、行けミスケープバーバー、いやお前の効果うるせえ、うよープー、行って行った、よくもやってくれたな、よくもよくもやってくれたな、うおーキーマイ、よーしよーし、相手のデッキはあとキーマイだ、ネクロフェイスチェーン1、ネクロフェイスの効果発動、そしてチェーン2、ネクロフェイスの効果発動、そしてチェーン3、ネクロフェイスの効果を発動これでお互いのデッキトップを15枚除外することになるぜ。さあどうする、あなんだそれ、あゴースト、なんだっけこれ、このカードが除外された場合、除外されている自分のカードの中から DD ゴースト以下の DD モンスターを契約書または、カードを墓地に戻す、どうでもいいわ、はいどうぞ、はいはいと一応セットして、ちょセットして、ちょターンシードでドローフェイズを宣言しろよ、これが俺様のファンサービスだ、てっててれってれれってってざまあ、さあお相手の方一体どこのドイツだ、なんかあ可愛いな、あのバレット、バレットのあのなんだっけメイト可愛いね、ちょ俺個人的にさ何のメイトが一番欲しいかな、セット弱っ、そんな弱いことある、そんな弱いことある、何のメイトが一番欲しいかな、俺一番好きなモンスターって何なんだろう、ハルバードキャノンかな、ハルバードキャノンのメイト欲しいわ、ハルバードキャノンのメイトうるさそう、とりあえずあげるわこれそのなんかようわからんモンスター、ようわからんモンスターリリースしてあげるわこれ、はい、何それ、え誰、ガスタ、ガスタガルド、へえ面白いデッキ使ってんじゃん、やっぱあれですよね、ルーム戦っていうのはやっぱいろんなデッキが見れて面白いですよね、でヌメロンウォールの効果は欲しいですか、これうらら貫通するんで、はい、うらら貫通しますから、はい一応ね、でですね、でヌメロンネットワーク発動ほい、そして4体のナンバーズを特殊召喚、そしてリンク召喚、2体のモンスターでリンク召喚、あらあ間違えた、やべ、あ左手の代償先だった、ちょ間違えた、やべこれちょっとウララとか飛んできたやばいな、やべ間違えた、ちょっと待って手順間違えた、やべえこれ通る通して、ちょっと頼む、ちょ通して、通して、あ危ない危ない危ない、ちょっと順番間違えた、こうして、はいオッケーでバトルフェイズで、さあ残悔の用意はできてるか、残悔の用意はできてるか、うん、そしてヘルテンペストの効果発動だ、お前のデッキに存在する全てのモンスターを除外さし、やばい19枚、まずいやばいやばい、ちょっと待ってネクロフェイスで除外切れないねあ、これ調子乗ったね、あ、調子乗ったね、残り4枚残っちゃったねちょっと待ってあれあれやばい、デッキ破壊したすぎてなんか調子乗ったかもしれないこれちょっと待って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 、これねこれやったわこれやったわこれやったわ、やばい終わったかもしれない、ちょっと待って、もっとお前モンスター入れろよ、何お前魔法トラップそんないっぱい入れてんだ、ふざけんなクソが、うわちょっと待って、えデッキ破壊デッキ使ってね、自分がデッキ破壊されて負けるってマジ